どうもかけまるです。はい、本日は私一人でオープニングを撮っております。で、今空港にいるんですけど、ここはどこでしょうか。北海道。そうです、沖縄なんです。イエーイ。今日はですね、なんで沖縄に来たかと言いますと、カップのウィナーズの試合があるということでね、沖縄に飛び立ってまいりました。よろしくお願いします。もうね、市便なんていうの、始発の飛行機で来たんですけど、早すぎる、朝が。そして沖縄は暑すぎる。そういうことで、マジでね、実はパーカーとかで来ちゃって、ちょっともう帰りたい。しかも応援って外じゃん、結構だるい。日焼けやだね。そう、別に会いたくないし、かっこいい。そんな別に。で、今日はね、ちょっとウィナーズの人たちに押し入れじゃない、なんだっけ、差し入れだやばい、昭和ボケした。差し入れを買ったりね、いろいろやっていきたいと思うので、ぜひ最後までご覧ください。マジだるくね、朝会えるのはきつい。マジだって、そう、今日ハッチンがカメラ回してくれてるんですけど、ハッチン朝の何時だっけ、あれ4時、4時出発、4時出発で運転、羽田まで。ありがとうございます。いえいえ。でもかっくんと会うのは4日ぶりぐらい、どうしても来てほしいって言われたんで来たんですけど、4日ぶりぐらいに会います。本当会いたかったっしょ。本当に？ちょ、早く行こう。かわいいな。やばいです。やばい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 。あのお疲れ様です。やった？うちらはやってない。ね。うん。あのパイロットが遅刻した。ガチ？パイロット。30分ぐらいね。パイロット遅刻することなの？で、がウィンカーと、ダメ、名前言っちゃダメだよ、ダメだよ、バレちゃダメだよ。じゃあピー入れとくから、ピー入れとく。ハッチンが、ハッチンがウィンカーと、なんだっけ、シフトレバーってあるじゃん、あれを間違えてニュートラルでずっと走ってた。エンジンなし、バックなしだ。何もない。なんちゃん、1試合目 見れるような便で予約したじゃん、飛行機。なのにもかかわらず、試合会場に間に合わず。俺結構、まあ、自分の中でも、今までの中で一番いいゲームだった。俺がね、走ったし、めっちゃクロス上げたし。そんな感じ。なんかお腹痛い。嘘でしょ、ちょっと待って。そんなさ、いい試合したのに。1ミリも見てないんじゃん。彼女としてどうなんですか。そんな可愛い顔で見られたら許すよ。ありがとうね、チーク。試合後。汗やばいんだ。本当に悲しいよ。なんか触んな、白いんだから。悲しいよ。次の試合俺出るか分かんない。うち、あゆむくん応援しに来たから。嘘でしょ。あゆむくん応援しに来た。そう、あゆむくんスーパーゴールだから、それだけ惜しかった。今多分この辺のあゆむくんスーパーゴール流れてるけど、勝手にした、決めたー。やばいやばくない。え、恋してる顔。そんな悪い。サッカーなんてこんなもんだから。肘で揃えてみた。違う。カットやろ。かけまる。ということで、1試合目終わったということで、はい、翔平君と群馬さんに来てもらいました。ダブルバランスです。ダブルバランス、そう、ダブルバランス。お疲れ様です。マジ最高でした。もうあれでした。めちゃくちゃ良かったね。マジで2人ともめちゃめちゃ激しかったですね。本当に。いやいや、かけるでしょ。もう何を言うてんの。いや、めちゃくちゃ走ってたな。無双してたよ。おー、見た、見たって見てない。見たっけ。ちなみに、群馬さん、はい、決勝ゴールなんか決めたらしいです。決めちゃいました。それはちなみに、うんぱーしか聞こえなかった。見とけ。見といてくれ。見といてくれ。めちゃくちゃ良かったよ。ようやくアピールできたと思ったのに。
ね、なーちゃんのね、あの好きな人ランキングがね、もう結構最下位らへんだったからさ、ちょっと上に上がったからと思った。ちなみに今日あれ、推しランキングまた発表するから。おっと、気になる。それ見て、今のとこジュニアさんだよね、確か。それまこちゃん、それまこちゃん。え、あ、そうや今のとこ、今のとこ誰？あ、なーちゃん、俺か。そうです。財力がどうのこの。財力。そうだ、金で。財力。金でもね。財力で1位。でも今日スタッフさんに誰に聞いたんですかみたいな話になって、うんぱさんとあゆむくんですって言われて、あゆむくん、帰ります。帰りません。ありがとうございました。ありがとうございました。うっす、頑張ってください。義士だけです、さんに来てもらいました。義士だけです。義士だけです。いやもうめちゃめちゃ疲れましたね、俺らのサイド。いやマジで今回本当にカケルが良すぎた。俺の中で試合の MVP はウンパが決めてなかったらカケルだった。いやーでもそれめっちゃ嬉しいです。いや本当にめっちゃ嬉しいです。俺感動しちゃったもんマジで。本当ですか。クロス上げてさ、で取られてまたカバー行ってキーパーのとこ行ってって、俺もうね、ここまで来てたもん、マジで。いや、もう前半一緒に涙が、涙が止まる。で、ウンパが決めた瞬間、もうここでカメラが抜けてくるからさ、水飲んで、めっちゃ。でも、ゆうし君もめちゃめちゃ走ってくれたおかげで、俺も攻撃できたね。悔いありすぎ、この試合は。次マジで頑張る。もし組めたら。でも俺、初期から次マジ頑張るするからさ、もうそろそろ信頼なくなってんだよね。ちょ、奈々ちゃんが緊張してる。してないよ。やっぱ、ゲシ君は緊張する。やっぱ、ウンパ。ゲシ君はしない。俺しないでしょ。ユータどうだった？やばかった。じゃあ俺、めちゃくちゃいいじゃん。ちなみにさ、ゲシ君さ、そのウィナーズランキングだった。あ、ウィナーズランキングって何なの？なんか、ちょっと失礼なんですけど、奈々ちゃんのウィナーズ推しランキングを今つけてます。あ、そうなの。え、俺マジで付き合ったら一途な人間だから。そっちか、そっちか。今は3位。うわぁ、結構上位や。3位や。え、ちなみに1位と2位はまだないし。1位は誰？あゆむくん。それはもう2位は2位は梅ちゃん。わかっちゃったけど、これウィナーズランキングない。17。めっちゃ下の方や。まあいいや、こんな彼女。早く入籍しろや。え、じゃ結婚式来てください。あ、行く行く。マジで友人代表スピーチ儀式。なんで俺ら。なっちゃう。友人先輩が。歌ってほしいわ。あ、俺歌歌いたいわ。なんで結婚の話してんだよ。儀式も早く結婚できるように。はい、ちょっと皆さんお願いします。お願いします。じゃあ儀式ありがとうございました。ありがとう。あと一試合頑張りましょう。かけまる。いいボール蹴るやん。オッケー。いいね。おい、ちょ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 。いいね。ちょちょ。いいね。おい、違う違う。待って、推しじゃないこれ。え、そうや。え、待って、恋愛感情で好きやわ。リアコや。リアコ、あやむくんのリアコ。リア、じゃあ俺、ちょっと、マジか。うわ、マジか。カメラマンさん、ちょっと、なーちゃんの LINE だけ、ちょっと、ちょっと、一回聞けよ。なに、なんか、何が、なんか、久しぶりに会ってんだから、邪魔しないでよ。久しぶりに、仲良くないっすよ。いや、その、なんていうんだろう、リアルに会ってなくても、あるじゃん、思い出。いや、ちょっとあやむくん嫌いになりそうだ。点取ってるし。それは何も言えないよね。え、でも見てないから。いや、だから心で見てた。そう、心で見てました。なんなんだよ、エロ心で見てた。でもね、あやむくん昨日うち宿一緒でずっとホテル一緒なんだけど、こういう話で来て、うわー、俺そろそろ彼女欲しい。ダリーダリーダリー。違う違う違う。はい、なんだっけ、かけまるちゃんです。あゆまるちゃん。あゆまるよ。だからなしでしょ。ちょっといいですか。どうぞ。最後、なーちゃんかけて俺とリフティング対決しますか。いいよ。よし、いいの。そんな俺余裕。あやむくんに絶対勝てる。じゃあ、あやむくんボール持って。
なんでお前が上からいんだよ。行くよ、アイム行くよ、アイム行くよ、行くよ。どういうやつ、どういうやつ、なんかとりあえずリフティングで落としたまま負けた。オッケーオッケーオッケー、いいいいよ、行くよ。何こ、ええダッサ、忙して忙して、風強っ、風強え、よかった、公式になんかなあちゃん俺のものになって、本当ありがとうございます、マジでありがとうございます、風強えっすね、すいません、ファンのなんかすいません、ファンいるんですね、風強え、沖縄って風強えがダリーわ。それ俺のキャラでやんな、そんなこと言わないですからね、別にダリーとか。ちょっとあゆくんね、ほんとは仲いいっす、ほんとうん、ね、まあ、すごいデルデルしてきますね、めっちゃ好きっす俺、あうん、うん、うん、だからそのかっくん結構なんかそのなんて言うんだろう、触ってくるんですよ、え、じゃあ俺なんかめっちゃ、ね、分かるっすよね、ほらカメラもすごい、カメラさんもすごい、なんなの、ここ常に触ってくるんですよ、だからちゃんと堂々としないと、それ嬉しいでしょ、嬉しい、すごい嬉しい、一緒かけまる、見てくださいよ、ちょっと俺がさ、3人もついてくれてくださって、3人は初めてよ、ビップ大学ありがとうございます、しかない、プレッシャー、プレッシャーめっちゃかけられてる、応援してまーす、それでいい、相手の弱点ってどこですか、この試合相手の弱点、あセカンドボールを拾えるかが鍵ですね、これはやっぱ間延びしてるんで、今ちょっとゲカットして、あのセカンドボールを拾えるかが鍵ですね、間延びしてるんで、なんだかっこいいっすね、よくわかってますね、セカンドボール一番大事、うん、かっくん、かっくん、かっくん、おー、めっちゃよくね、今の、ね、めっちゃよくね、見てた、うん、ワンツー繋がればね、今いけ、あのさ、ちょっと一つ言いたいことあるんだけどさ、朝からおっぱい買いんよ。やめてくれ、やめてくれ、集中できんのよ、おっぱいが。一回ボールマスター、え、何がみんなよ、ちょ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 なあちゃんがちょっと差し入れある、よし、なあちゃん、なあちゃん、いいよ、俺一番いい、しげまる、しげまる、しげまるある、ないある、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 ないだろ、なんかい、え、チンスポー、これ沖縄県、マジでありがとう、ありがとう、何してるんだろ、え、チンスポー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 、ありがとう、なあちゃん、なあちゃんがチンコもらって、はい、僕がないんだけど、あれ、ありがとうございます、ありがとうございます、なあちゃん、めっちゃいいよ、まあ、まあちゃんのチンコ、うまっ、やった、ありがとうございます、お疲れ様です、うまそう、ありがとうございます、これでもチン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 スコーパーン、ありがとうございます、ありがとうございました、ありがとうございます、めちゃめちゃ良かったよ、どうなんだ、めちゃめちゃ成長した、何何何何なあちゃんが本当に好きな人だけにしかあげないチンスポがある、好きな人チンスポ、好きな人チンスポに選ばれました、ありがとうございます、岡崎戦取ってお二人本当にごめんなさい、ライバルなんでずっとありがとうございます、え、2個の人おんの、いや、あゆみくん参加するは？でやで、あいつ全部持ってきやがって、お前モテんでんなあ、やめよ、あゆむ、じゃあ、お疲れ様です、お疲れ様です、ありがとうございます、ありがとうございます、しゃ、来た、甘いな、え、もらってない人もおる、全員もらってます、食べてください、いただきます、なあちゃんが応援してたからだ、あ、なあちゃんがために決めたわけじゃん、それは奥さんが決めた、あ、ダメだな、カットで、やばい、左辺だ、やばい、やばい、やばい、沖縄天気ー
ということで以上かっくんの試合に行ってみたでした。ありがとう、まず来てくれて感謝した。マジでありがとう、わざわざね、はるばる沖縄まで。でもちょっと一個ちょっと言わなきゃいけないことがあって、はい、ちょっと一緒に来てもらって。なになになに、今日レンタカーしたじゃん。はい、そのレンタカーこちらなんですよ。はレンタカーベンツ、あのちょっとこれちょっとあの私のミスで、あのレンタカーしてたと思ったらしてなくて、当日予約したの、はい、ベンツしか入ってなくて、まあ、4万え、行くガチ何しよ、だったらタクシーの方が良かったごめん。まあいいや、沖縄だからね、せっかく沖縄だから。しかもなんか黄色のベンツで予約したのに、なんかおじいちゃんみたいなベンツ来た。何してんの、ほんとポンコツやな。4万しかも事故ってもううちら負担。やばでも、あの、上役、ね、言葉が出ない4万ディオール買えるやん。ごめん、まあいいよ、来てくれたから。以上、サプライズでした。びっくりした、びっくりしたよ。はい、ということで、この動画がいいなと思った方はグッドボタン、コメント、チャンネル登録、インスタ、ツイッターのフォロー、 TikTok に並んで、最後ぜひお願いします。タッチのホテル取り忘れして取ったの、それも1泊1人5万した。え、意味わかんない。ちょっと待って、待って、さすがにこいつ1人で5万の部屋泊まる。スイート、普通の部屋。そうでしょ。ちょ、行ってくるわ。お疲れ。いろんな意味でお疲れ。元気だな。後でまた、うちらもう東京帰るから。え、元気に暮らせよ。ホテル取ったやん。暮らせよ、元気。じゃあね。じゃあね。4万か。来てくれたからありがとうね。じゃあよろしくね、レンタカーで。疲れてる今日。え、で、4万いや、試合勝ったやから、まあ半分半分でいいんじゃない。なんでやねん。え、なんでやねん。じゃあ発注負担でいいんじゃない。そうだね、なんでやん。